どうも皆さん、のんばんは、セルジオでございます。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。さて、今回もやっていきましょう。2022年総集編第2弾、今年一番飲んだウイスキーはどれだ、トップ10ということでお届けしていきたいと思います。さて、いよいよ年末も近づいてきたということで、総集編第2弾をお届けしていきましょう。その名も、今年一番飲んだウイスキーはどれだ、ランキングトップ10でございます。これは2020年から毎年年末にお届けしてきた恒例の動画でございまして、いよいよ集計してきた結果を皆さんに発表する時がやってまいりました。もはや1位はね、もうほぼ確定しているようなものではありますけれども、ひとまずこの動画をご覧いただきながら、ああ、自分は今年一番これをよく飲んだなぁと1年を振り返りながら楽しんでいただく、そんなきっかけになりましたら嬉しいです。今回は飲んだ本数という数字が明確に出ている動画でもございますので、あえてランキング形式で紹介していきます。基本はリピートで2本以上買ったものからさらに厳選してランキングにしていますので、イベント動画的にまったりお楽しみください。そして私が今年ずっと買い続けてきたウイスキーたちでもございますので、家飲みの銘柄選びとしても参考になりましたら嬉しいです。今回の動画は私今年1年の経験に基づいてお届けしていきます。あなたの今年一番飲んだウイスキーは何でしたでしょうか？ぜひコメント欄に書いてってください。それでは今年一番飲んだウイスキーは何か、トップ10の発表からいきましょう。さて、まずは10位から7位まで合計2本以上飲んだウイスキーたちを紹介していきましょう。まずはこちらでございます。サントリーのブレンデッドウイスキースペシャルリザーブですね。いやー、やっぱりね、こちらも今年大変お世話になったウイスキーということで、まず第10位はこちら、スペシャルリザーブ。飲んだ本数は2本ジャストでございました。このリザーブに関しましては、今年の夏から秋までと幅広い季節で活躍しましたし、ハイボールもよくいただいておりました。白州蒸留所のモルトウイスキーが味わいの中核に来ているからこそ、ソーダや水で割った時に広がる華やかなバニラのような甘い香りですとか、飲んだ後の清涼感とすっきりとした後味が特徴ですね。味わいはライトボディというよりかは程よくね、コクがありまして、丸みのある甘さと余韻の綺麗さを楽しめます。正直2000円台の各国のあらゆるウイスキーでワールドカップをやったとしたら、バスカーやグレングラント、アルボラリスと競って2000円台でかなりいい勝負するんじゃないかなというくらい、私もお気に入りのウイスキーでございます。ハイボールでは爽やかに、そして水割りでは滑らかなコクを楽しめて、そして寒い季節にはホットウイスキーで樽の香りとバニラの香りが豊かに広がる、そういった形で非常に柔軟性が高いウイスキーなんですよね。いやいや、昔のウイスキーってそうは言っても古臭いしなぁとなんとなく敬遠していた方は、この機会にぜひ試してほしいです。この美味しさが2000円で味わえるって、ブレンダーの日本のね、この技術もすごいなと思いますし、そして最近白州が買えないよという時には、味わいが完全に似てるというわけではないんですけれども、この白州蒸留所のモルトウイスキーを使っているという点の、このバニラ香だったりとか余韻のキレの良さ、これをね、ぜひ楽しんでほしいと思います。さて、続いて第9位はこちらでございます。同じくサントリーから、サントリーオールドでございます。2本ぴったり飲み切りまして、プラス3本目のちょこっと2割ほど飲みましたので、2.2 本いただきました。このウイスキーもリザーブと並んでお手頃ながら、日本のウイスキーのみを使用したジャパニーズウイスキーとしての美味しさ、それを堪能できる素晴らしいブレンデッドですね。中身は山崎蒸留所をはじめとしたシェリーダル熟成タイプの原酒の味わいというのが中核としてブレンドされています。まずこれをリザーブと一緒に飲み比べていただくことで、その味わいの構成だったりとかタイプの違いというのがよりわかると思います。オールドの方がもう少し丸みのある甘い香りが広がりますし、バニラやかすかにチョコレートとかメープルシロップみたいな、すごく優しく甘い香りが広がっていくんですよね。このオールドの水割りと和菓子とかで合わせても美味しいですし、すき焼きの甘辛いつゆにオールドのハイボールも最高に合います。さて、それでは第8位はこちらでございます。キリンウイスキーのリクですね。通常より小さめの 500ml サイズなので、ボトルの本数で言いますと今回 2.5 本飲んでいきました。さて、続いては第8位のリクですね。500ml なので結構すぐなくなってしまって、ちょこちょこ買い足したウイスキーでもございました。今までの 50% 台で出ていたウイスキーといいますと、富士山麓樽熟原酒50度というのがあって、それが終盤になってしまいまして、一つ新たなお手頃定番ウイスキーとして2020年にこちらリクというブランドが立ち上がってます。そして登場してから今年2022年には4月くらいにパッケージと中身も大幅リニューアルいたしまして、それ以降は見た目の手に取りやすさと香りや味わいの親しみやすさ、柔らかさっていうところも上がっていて、このリクハイボールで最近よく飲んでるとか、リニューアルしてから飲むようになったっていう方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。やっぱりこのリクって前回もそうなんですけども、ちょっとバーボンのテイストに近いような甘い香りと厚みがあるんですよね。バニラであったりレモンピールのような香りっていうところも広がっていきます。
そして以前9ボトルと比較してみた時にも、9ボトルの方がバーボンらしい力強さやスパイシーさというのがかなりはっきりとしておりましたけども、今回このボトルが変わりまして、香り味わいともにかなり柔らかく親しみやすくなったなって印象でございました。さてそれでは続いて 2.7 本、ほぼ3本に迫る勢いでいただいたウイスキーがこちらでございます。ケンタッキーストレートバーボンウイスキーワイルドターキーの8年、新ボトルと旧ボトルトータルでの本数でございます。こちらはバーボンの代表的なブランドの一つでございまして、アルコール度数 50.5% という、通常 40% や 43% のウイスキーが多い中でかなり度数高めのボトリングになってるんですね。その点度数の高さとバーボン由来の骨太な香味、余韻にかけてのスパイシーさで、これぞ力強いバーボンといった代表的なウイスキーでもございます。ただこのワイルドターキーも今年もパッケージがリニューアルいたしまして、目印の七面鳥はラベルから飛び立ってレリーフ調になりました。ご覧いただくとラベルの面積もかなり減ってですね、この中央に七面鳥が彫られているようなレリーフ調になってますね。私の印象としてはだいぶ洗練された高級感ある見た目にはなったかなと思います。ただ前のボトルの方がね、見慣れていた分愛着もありますけれども、このボトルはこのボトルでこのウイスキーの色味がね、かなりはっきりと見て取れますし、液面の色がすごく綺麗に見えますね。このワイルドターキーに関しましてはオンザロックスはもちろん、ちょっと贅沢にハイボールも美味しいですし、個人的におすすめなのがスパイシーさを生かしたコークハイでございます。瓶のコーラとかをキンキンに冷やして用意していただいて、ワイルドターキー8年割ってみてください。力強い香味の中にコーラの香りと余韻のスパイシーさが重なって、かなり力強い味わいの癖になるコークハイが生まれていきます。さてここからは3本以上飲んだウイスキーたちを紹介していきましょう。ランキングはいよいよ6位5位と中盤までやってまいりました。まずはこちら、サントリーブレンデッドウイスキーのサントリーロイヤル、こちらを紹介していきましょう。いやー、ロイヤルはですね、私今年も本当によくよくお世話になりました。飲んだ本数としましては3.8本ということで、結構ねいただいていきましたね。ほぼほぼ瀕死ぐらいのボトルにはなってきました。こちらのロイヤルに関してはサントリーの創業者鳥居進次郎氏が生前最後に残した傑作、マスターピースとしても知られておりまして、日本のブレンデッドにおける一つの到達点でもございます。やっぱり何といってもこの封をねピッと切った後に、香りの複雑さとふくよかさ、とってもエレガントな香りが広がって、これが癒されるんです。中身に関してはサントリー山崎蒸留所でメインに使用されている樽のパンチョン樽という大柄な樽があるんですけども、それが味わいのキーの原種として使われているということで、最近その表記はホームページなどでは見なくなりましたけれども、やっぱりこの山崎ですとか響きに通ずるような香りの複雑さだったりとか、トップの立ち上がりのふくよかさ、そこにね通じるようなこのロイヤルの香りがすごくいいんですよね。響きが手に入らないという方にも、その響きにも劣らないくらい複雑味と柔らかい味わいが楽しめる素晴らしいブレンデッドウイスキーだと思います。またストレートだけではなくて、ロック、ハイボール、水割り、お湯割りといったいろんな飲み方、その割り方に対してもすごく柔軟性が高い素晴らしいウイスキーです。特に水割りだとクリーミーさが出てきて、キャラメルですとかかすかに和三盆みたいな、ね、すごく優しいテイストとか和の香りが広がっていきますし、ハイボールにしていただくとトップは白桃やココナッツみたいなクリーンな香りが広がっていって、食事とも相性最高です。さて続いては第5位、ほぼ4本までということでこちらでございます。バスカーということで、緑色のこちらアイリッシュブレンデッドウイスキーバスカーを紹介していきましょう。ロイヤルとねほぼ同じくらいのこちら 3.9 本ということで紹介してまいります。第5位の登場です。通称こちらミドバスですね。今年も大活躍したアイルランドのブレンデッドウイスキーでございます。何よりこの緑バスカー本当に香りがいいですよね。日本には2021年冬にこの緑のラベルがやってきまして、2000円台でこれだけフルーティーな香りで親しみやすいブレンデッド、なかなかないんじゃないかなと思います。それこそ先日総集編の第1弾で取り上げましたコスパ最強アワードのデュアーズポルトガルスムス8年、これもね同じく2000円台で楽しめて、フルーティーさもあってすごくいいウイスキーだということで紹介してまいりました。このねバスカーとポルトガルスムスあれば家飲みがほんとはかどっちゃいますね。またこのバスカーについては緑のブレンデッド、それから青のシングルモルト、そして赤色のグレーンウイスキー、また灰色のシングルポットスチルウイスキーといった様々な種類がありまして、これらもねギュッとまとめて揃えたくなっちゃうんですよね。特にその4種類の中でもフルーティーで親しみやすいんじゃないかなっていうのがこの緑色のバスカーでございますんで、まず初めのバスカーブランドとしておすすめいたします。熱を加えたパイナップルであったりとか洋梨のような香りが広がってきて、そして口に含んでいくと滑らかで余韻にかすかなスパイシーさが広がる、これがまたいいアクセントなんですよね。
とりあえずハイボールがお好きな方で何か買いたい、でも何を買ったらいいか分かんないという方は、新しいブランドで選んでいただくんでしたら、まだ比較的新しいこちらのバスカーの緑ラベルを選んでいただければ、とりあえずまずこの1本があれば間違いないと思います。4位から2位はかなり僅差です。まずはこちら、第4位、スコットランドのシングルモルトウイスキー、グレンモーレンジオリジナルでございます。こちらね、新ボトルではまず1本目なんですけれども、旧ボトルですでにいただいておりまして、合計 4.2 本飲んでまいりました。今年のリニューアルボトルも入ってきて話題になりましたし、私も新旧比較動画でね、飲み比べしていきました。ぜひこちらの動画もご覧ください。概要欄とコメント欄に貼ってあります。今年は割とやっぱりこの新旧ラベル比較っていうのが多くてですね、ボトルのこのラベルチェンジっていうのがすごく多かったんですよね。その点私も新旧比較動画様々やってきましたし、その都度その都度新しいボトル買って飲み比べてたので、結構飲む量も多くなりました。このグレンモーレンジ含めましてラベルが変わっていきますと、どうしても前の方がいいといったお声も上がりがちではありますが、まあまあよかったらね、一度手に取っていただいて、そしてよかったら飲んでみてください。また違った印象を持つかもしれません。そしてこのグレンモーレンジと言いますと、オレンジピールですとか蜂蜜、バニラといった甘く華やかな香りが広がっていきまして、とても上品なシングルモルトウイスキーだと思います。なかなかこのウイスキーとかシングルモルト慣れてないという方でも、グレンモーレンジのハイボールを飲食店さんとかでいただいて、あ、美味しいとか、フルーティーですごく優しいとかっていう風にファンになる方もたくさんいらっしゃいます。このハイボールにした時の軽快なフルーティーさが心地よくて、仲のいい友人とか仕事仲間とかとハイボールで食事と一緒にダイニングバーとかね、そういう居酒屋さんとかで飲みたくなっちゃいますね。さてここまで来るとね、大体あとはこれが出てくるだろうなと予想ついている方も多いかと思います。トップ3はこちら、スコットランドのシングルモルトウイスキー、グレングラントアルボラリスでございます。こちらに関しては飲んだ本数は 4.5 本、ちょうどこれがね、5本目に入っているところですね。第3位は 4.5 本飲んだウイスキー、今年も数々の方が手にして、そしてハイボールでもお世話になったであろうウイスキーということで、グレングラントアルボラリス、やっぱり今年もすごくねお世話になりました。このグレングラント自体はスコットランドのスペイサイドローゼス地区にありますグレングラントで製造されている名シングルモルトでございます。素朴で優しくて素直に立ち上がるフルーティーさがあったり、ソフトな口当たりで、オフィシャルボトルからボトラーズまで幅広く飲んでるって方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。ラテン語で木漏れ日を意味するアルボラリス、このアルボラリスっていう名前が木漏れ日という意味がありまして、それが名前になってるんですね。まさに温かみのあるオレンジのようなフルーティーさだったりとか、他にも蜂蜜やスパイスを合わせたような香りというのが広がっていきます。口に含んでいきますと意外と甘酸っぱさっていうところがあるんですよね。そして余韻にもかすかにスパイシーさが感じられます。これが春とか夏にかけてハイボールにして気軽に飲むのが本当に最高なウイスキーなんです。すっきりとした甘酸っぱさとトップのフルーティーな香りに癒されます。さて続いてはほぼ5本に迫る勢いの 4.7 本ほどいただいたのがこちらでございます。ケンタッキーストレートバーボンウイスキー、メーカーズマークのレッドトップですね。いやー、こちらもやっぱり根強い強さといいますか、安定感がありまして、2021年に続きこちらもよくよくいただいておりました。昨年も同様にメーカーズマークですとか、それからグレングラントのアルボラリスがトップに来ていましたが、今年も不動、そして安定感抜群の1本として第2位に選ばれております。やっぱり今年飲んだバーボンといいますと、このメーカーズマークと、それからワイルドターキー、他にはライウイスキー系も多かったですね。そしてまずこのメーカーズマークに関しましては、このトップの赤い風呂というのが目印でございまして、バーボンの中でも特に華やかな甘みが詰まった甘口バーボンの代表的なブランドでもございます。特に口に含んだ時の 45% というしっかりとしたボディと厚みがあってですね、そして滑らかな口当たりを楽しめます。私はこのメーカーズマーク基本的にハイボールでいただくことが多いんですけれども、この前お湯割りにしてみたらね、あまりの美味しさに驚きましたね。先日お湯割りおすすめ動画というのも紹介しておりまして、前後編ありますんで、この寒い季節よかったらお湯割りご自宅で試してみてください。さてそれでは栄えある第1位の発表でございます。第1位はこちら、ドンということで、合計本数10本いただきました。サントリーウイスキー白黒でございます。おめでとうございます。というかもう今年はね、本当に漢字一文字で今年を表すなら白黒ということで、今年はもう白角を飲んで飲んで夏に美味しくいただいておりました。これはもう私のツイッターとかで動画普段ご覧いただいている方、まあ間違いなく今年一番飲んだのはもう白角だよねと予想されていたかと思います。このタイトルの動画が出た時に一体何角が1位なんだろうなと予想されていたと思います。
なんとですね、この10本ということで、私今までも1年で同じウイスキーを2桁台まで買うってこと初めてでしたので、正直驚きましたね。つい先日公開した動画のコスパ抜群アワードというね動画も取り上げていたんですけども、そこの総集編とね2巻になっちゃいましたね。いや、やっぱり夏場に本当にお世話になりました。角瓶自体は角ハイボールをはじめ一度は飲んだことあるって方もたくさんいらっしゃると思いますけども、この白角はタイミングによっては今回の白角復活のタイミングで初めて飲んだよって方もいらっしゃると思います。その中でも白角自体は角瓶よりももっともっと穏やかですっきりとした味わいになっておりまして、淡麗辛口を売りにしています。その点、ウイスキーの風味としてはちょっと物足りないかなってご意見もあるかもしれませんが、そもそも角瓶から派生した別物と捉えていただくのがいいと思います。すっきりとした味わいを売りにしていますので、夏場にそうめんが欲しくなるみたいな感覚でスルスルいけちゃう美味しさっていうのがやっぱりこの白角の魅力だと思うんですよね。この白角のハイボールと塩の焼き鳥スーパーとかね、お惣菜とかでたっぷり買ってきて、それでみんなで合わせたらもう優勝しちゃいますね。白角のハイボール、塩の焼き鳥、そして柚子胡椒、この3つでいかがでしょうか。最高でございます。さて、いかがでしたでしょうか。今回は今年1年で一番飲んだウイスキーたちというのを計算してですね、全部まとめて紹介していきました。あなたの今年1年で飲んだウイスキートップ3、もしくは第1位は何でしたでしょうか。ぜひコメント欄に書いていただけますと嬉しいです。よかったら本数も書いていってください。ということで、今回はですね、この中から1つハイボールで美味しくいただいていきたいと思います。皆さんもご準備いただきまして、お気に入りの銘柄で乾杯していきましょう。さて、それではいよいよ完成いたしました。今年も何杯いただいたかというところなんですが、こちらグレングラントアルボラリスハイボールいただいていきましょう。それでは皆さん、今日も一日お疲れ様です。乾杯。美味しそうですね。ではいただきます。あー、香りが本当にこの爽やかでフレッシュですよね。このオレンジピールを軽くキュッと吹きかけたような爽やかな香り、本当このシトラス系のね特徴というのが炭酸の細かい泡に乗って綺麗に立ち上がってきますよね。ではいただきます。ありがとうございます。美味しい。これは美味しい。本当にもうこれサウナ3セットぐらい決めて帰ってきて、このハイボール飲んだら決まっちゃいますよね。本当に最高ですね。今すぐここにクリームチーズとクラッカーと蜂蜜とかサーモンのカルパッチョとか、あとトマトパスタとかね置いてあって、タバスコたっぷりかけていろいろオードブルとかね、そういうお料理と合わせて食べたいですよね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。このように私のチャンネルでは家飲みの楽しみ方、美味しいハイボールの作り方、テーマや予算別、ウイスキーまとめ紹介といった動画数々上げております。今回取り上げた銘柄に関連する動画なども概要欄に貼ってありますので、単品レビュー動画ですとか、この動画に関連するおすすめ動画などよかったら概要欄コメント欄からご覧ください。そしてツイッターやインスタグラム、音声配信のボイシーといった様々 SNS もやっております。こちらも概要欄コメント欄にそれぞれ貼ってありますので、遊びに来ていただけると嬉しいです。そしていよいよ12月31日12時直前ですね。23時半くらいになると思いますけれども、当チャンネル初のカウントダウンライブもやる予定でございます。先日7万人記念のプレゼント企画についてもツイッターの方で告知しておりますので、よかったらそちらもチェックいただいて、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いします。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。今日も良い家飲みライフを。またね。やるじゃないか。
はい、ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今回はですね、もうギリギリ2本、もしくはそれ以下だったんですけども、ひとまず1本以上追加でですね、リピートして買ったものとかっていうのを紹介していきます。この中でね、きっと普段皆さんが飲んでる銘柄とかも入ってるんじゃないかなと思います。まず1つ目はスーパーニッカですね。こちらに関してはおよそ2本くらい、ちょうどね 1.8 本くらい飲んでいきました。ニッカウイスキーを代表する一つでございまして、柔らかなスモキーさと水割りのうまさが別格でしたね。今年は特に水割りでよくよくいただいてました。それと並んでもう一つが角瓶、同じくほぼ 1.8 本でございます。ただ今回は白角の方を中心によくよく飲んでいたので、同価格帯というところもあって、黄色の角瓶を買うよりかは白角の方をよく買ってたっていうところがあったので、今回は割と抑えめでした。そして他にはスコッチウイスキーのシングルモルトでいうと、グレンリベット12年、グレングラント10年、アラン10年、このあたりもね、だいたい2本いくかいかないかくらいでしたね。よく家飲みで飲んでるシングルモルトが今回番外編に入りました。たくさん飲むというよりかは、いろいろ幅広くブレンデッドとかシングルモルトとかを飲んでたっていうところもありましたので、今年はね2本あたりで落ち着きましたね。割とこの年ごとの傾向というのがあって面白いなと思ったんですけど、特に2022年は値上げとかがいろいろあったので、それに合わせてちょっと買い足したりとか、ブレンデッドを買い足すみたいな方が多かったですね。とは言ってもね、今年は本当にその新銘柄もすごくたくさん出てて、グランツ8年とか、それからストーブクロスだったりとか、あとロッホリーとかもね、ライブで開けたりとかしましたし、本当にいろんな銘柄を幅広く飲みつつ、自分の好きな蒸留酒をボトラーズで買ったりとか、かなりね、こう幅広く手広く買ってった1年だったなと思っております。皆さんも今年の買ってったウイスキー、どんな傾向とかありましたでしょうか？特にね、今年一番飲んだウイスキーあれば、ぜひコメント欄に書いてってください。それではまた次の動画でお会いしましょう。次もまた総集編を紹介していきたいと思います。それでは See you next time。 またね。よろしくお願いします。